先日ですね、モンスターと、バンタム級で、3団体、統一戦に臨んだ、ノイト・ドネア選手の、現役続行したというところで、ドネア選手、本当にありがとうございます。嬉しいっすね。うん、まあ、純粋にああもうこれでねちょっともうなんつうのこのモンスターとの試合の前にこうちらほやそのドネアがこれラストマッチになるんじゃないかなっていうね、話もあったじゃないですか。なのでああもうこれでドネア最後なのかなと、うん、いうふうにちょっと本当になんかこう残念な気持ちと、うん、なんかこう悲しい気持ちとねこうなんか複雑な心境に なりましたよね、うん、あのやっぱ倒され方っていうね、のもあってもう本当なんて表現していいのか分かんない気持ちでしたけど、まあ、ここで現役続行っていうねところでいや本当嬉しいですね。うん、なんですかねやっぱモンスターが化け物だったじゃないですか。で、まあ、その以外の試合のになればもっと全然活躍できると思うんですよね。うん、やっぱ相手がちょっと化け物すぎたっちゅうとこだと思うんで、なので本当それこそスーパーフライに落としてたってまたチャンピオンになれると思うし、そこでもねまた強さも発揮できると思うし、でモンスターがスーパーバンタムに上げた際にじゃあ、またバンタムでやってみるかってなったらまたチャンピオンになってね活躍できると思うので、うん、なのでもう向こう10年っていうのはちょっとあれかもしれないですけど、5年ぐらいまでは活躍できるんじゃないのかなとは思うんですけどね、世界で。うん、で、負けたポイント、モンスターとやって負けたポイントが、やっぱこう、打ち合っちゃったと。うん、まあ、それが自分が、好きな、スタイルっていうか、そう、打ち合うことが好きだと。でも、それは、成長の一部だっていうね、形でおっしゃってましたけど、うん、確かに、急に来ましたもんね、ドネアが。うん、1ラウンドの途中ぐらいから急に来てでねこうモンスターと打ち合ってっていうところ でダウン奪われたパンチは今までで一番なんつうんだろう強かったみたいなパンチがあっておっしゃってましたけど、これ私の見解ですよ。あれ全然パンチ見えてなかったですよね。もうモンスターがこうジャブのフェイントでこう右を得たじゃないですか、近い距離でボーンって。で、時にドネアがこうなんていうんだカウンターを打とうとしてましたね。この左が来るってもう思ってたのか、モンスターがこう来た時にここで左のジャブをこう受けながらと思うんですけど、こうパンチをこう殺してボーンって入れようと思ったところのここで右がボーンって来たんで、なんですかね、この辺からこうポコーンって殴られてる感じだったと思うんですよ。でドネアがダウンした時になんかもういつの間にか倒れてたと、うん、辛抱していてこうなってたと。でレイチェルさんがこうグローブをこう構えてって言ってもう訳も分からずにこういうねポーズを取ったっていう感じでインタビューでおっしゃってたんで、なんもう全然なんですかねこうパンチが来てねこう横にながら当たってね、全部ここは意識があって倒れて、ね、分かってるっていうんじゃなくてもう気づいたらこういう感じだったってことですもんね。なんでもう本当にパンチが見えなくて当たったので、だからこうなんつうんだろう一番すごいっていう感じだったと思うんですよ。うん、やっぱそのウォータースのパンチとかってやっぱこう大振りでブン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 振り回してでダウンとかだったじゃないですか。あれ多分パンチ見えてたんですよ。なんでね、うん、じゃあウォータースとモンスターのパンチで一緒なのかと、フェザーのね例えば違うと思うんで、まあ猫倉さんもおっしゃってましたけど、モンスターがパンチパワーはあるけどやっぱテクニック、うん、とタイミング当て感とか全部のその要素が混じってのパンチだったと思うんで、なのでね、もうほんと職人の域ですよね、パンチっていうのは。っていう感じで、まあ、インタビューの記事がありましたけど、現役続行示唆っていうところでね、本当にありがとうございます。はい、まあ今日の夜もまあできれば、まあ、起きてたらですけどライブやりましょう、この件について。はい、なので、皆様ですねぜひ、コメントございましたら、どうしようお寄せください。以上です。